はい、それでは、これからですね、三鷹中等教育学校の平成22年度適性検査1の解説を始めます。まず資格1番ですね。資格1番は、問題1と、問題2とあるんですけど、問題1に関しては6つのデータグラフですね、それを使ってきちんと、その下にちっちゃい数字がいっぱい書いてあるんですけど、そこをきちんと読み取ることが大事です。で、まず問題1で、じゃあ早速いきますね。で、ですね、これはまず、表1をちょっと見てください。条件を満たしているものって、ね、十分な降水量があること、暖かいことって書いてありますけど、これだとまああまりどうやすればいいのかって、いうことなので、明らかになっているのは次に書いてあることです。まず十分な降水量があることって、4月から9月までの月ごとの平均降水量が1000ミリ以上あることってことで、まずですね、ポイントとしては、降水量の方がただ足すだけで済みますので、降水量について、調べます。1000ミリ以上あるかどうか調べる。足し合わせるだけですけども、でそうするとですね、ちょっと、これは全部が全部1000ミリ以上あるわけじゃなくて、当てはまるものが3つ残ります。その、とりあえず数字を、書きますけども、まず「あ」ですね。まあ、ちょっと「あ」だけですね、どうやってやってるのかちょっと書きますけど、式を。まあ単純に足せばいいで、4月から9月までを4月が120ミリ、それから5月が140ミリって足していくだけですね。ちょっと、とりあえず1つだけ例を示してありますと、こんな感じで足し合わせればいいです、9月まで。で、あの場合はこれが1060になって、これは OK になるわけですね。ちなみに、いから、かまであと同じように調べます。で、合計を調べると、いが、1570ミリ。まあ、単位は、つけてもつけなくてもいいですけども。それで、ウがちょっと少なめなんですね。ウは570ミリですね。ちょっとこれ少なめです。それから、エが1990ミリ。これすごい逆に多いですね。で、オが、780ミリ。これは、まあまあ、少ない感じです。で、最後、カなんですけど、カも、670ミリで、オよりちょっと少ないですね。これは4月から9月に全部足し合わせます。で、そうすると、どれが、ですね、一番1000ミリ以上いってるかというと3つあって、まず赤がそうですね、これはちょっと実で示しましたけど、それとあと、い、1570ミリ、それから、え、1990ミリ、これすごい2000に近いですね、この3つが OK ということで、まあ、あ、いいえが条件を満たすと。条件に合うってことですね。そういうことが言えるんです。こうですね。はい。じゃあ次にですね、もう、あと、いと、えだけについて調べればいいので、次は、あと、えについて、平均気温ですね。条件に書いて、暖かいことって、これもちょっと、なんか、はっきり、暖かいって言っても、どういうのが暖かいかっていうことがあるので、ここでは14度 C か16度 C の間がその平均気温で、今度は4月から9月になって1年間1月から12月までの平均気温ってことですから、ちょっとその辺気をつけてください。で、IA について
次に IE について、平均気温を調べる。もう降水量が1000ミリに満たないものは調べなくて結構です。で皆さんの、グラフにはですね、一番下にちっちゃい数字に月ごとの平均気温って書いてありますから、出し方としては、月ごとの平均気温の合計、まあ、12ヶ月分ありますね、の合計。本当は1日1日温度を足せればいいんですけど、そうすると365日分乗せなきゃいけないんで、まあ、月ごとの平均があるからいいだろうと思います。でそれかける12ヶ月分ですね。まあ、12ヶ月分なので合計ってやっておきます。はい、それも、12ヶ月なので12で割ると。これで、で、これも、IEA について行えばいいです。残った降水量1000ミリ以上いってないものは調べる必要ないので、これで調べることですね。じゃあ、また A についてどうかちょっとやってみましょう。はい。で、これはですね、一応14度 C から16度 C まであるってことなので、まあ、14度 C ぴったりでもいいし、16度 C ぴったりでも OK です。書き方としてね。つまり、14度 C から16度 C までってことは、14度 C 以上16度 C 以下、14度も16度も含んで構わない。その間ももちろん OK です。じゃあ、あの平均気温ですね。まあ、単純に足して12で割ればいいだけなので、それを行えばいいんですけども、まあ、最初だけ式をちょっと書いてあります。分母は12ですね。で、1月から3たす4たす8たす13たすってやっていきます。で、これ計算してると、これをなぜかまあ割り切れて 14.25 になります。これが平均気温ですね。でちなみに、E については、E はもう同じ感じでやると、大体約 15.、これをちょっと割り切れないんですけど、15.17°C。それから A については、これぴったりギリギリなんですけども、これは 14°C になります。これギリギリです。だからこれ IE の、 どれ選んでもいいということになりますので、答え方としてはですね、問題1もう一回振り返ってもらえると、向いてるのはこれは IE のどれでもいいので、まあ、ちょっと結果からして IE いつでもまあ、いわゆる、条件に合う、条件に合う、2つの条件に合う。ということで、ね、この IEA の中から2つ選べば結構です。はい、この中を2つ選べばいいということで、2つ選べる。じゃあ次、問題に行きます。問題にはちょっとガラッと変わって、会話文から判断するって感じですね。じゃあ次、問題に行きます。会話文より判断する。それどこの会話文かっていうと、まあ、いくつかあると思うんですけれども、三つ子さんの会話でですね、まあ、問題あって、三つ子さんの会話図1とか図2が出てる上の
ところに高尾光子の会話があると思うんですけど、そこの光子さんの会話にですね、晴れた日の夜は地面が急速に、冷たくなるということを書いてます。で、そこですね、まず晴れた日の夜は地面が急速に、それで、地面が急速に、冷たくなる。とか、あとは冷たい空気が溜まってしまうっていうのもそうですね。会話からあります。はい、これ光子さんの会話ですね。で、もう一つ、この中で、まあ、具体的に文章では特に書いてないんですけれども、図1ちょっと見てください。図1ですね。ですね、ちょっとよく見てもらえると冷たい空気の位置なんですけど、地面があって、まあ、地面が溜まってしまうところなんですけど、実はですね、冷たい空気は下に地面付近にありますから、まあ、地面が急速に冷たくなる、溜まってしまって会話文からありますから、図1より冷たい空気は下に溜まりやすいと、冷たい空気は重いと、まあ下というか重いことが起こる、まあ下に溜まるところですね。まあ図からもちょっと判断する必要があります。そうするとこの会話とか図からですね、何が言えるかと、じゃあちょっと図2にちょっと見てみましょう。図2、じゃあ次いきますね。図になんですが、図には書くと、地面があって、まあ、斜面がこうあって、お茶畑がこうあります。お茶の畑。で、そうするとですね、先ほどの図1から考えると、冷たい空気。冷たい空気はですね、ここに下に溜まりやすいと。ということはこっちの上の方ですね。ここの上の方ですけど、こっちの上の方なんですが、まあ斜面の上は斜面の上はですね。斜面の上の方は冷たい空気が止まらないと。たまりにくいってやった方がいいですかね。まあ、たまらないってやってもいいです。で、そういうことなので、そういうところから、まあ、お茶っていうのは当然、静岡とかいろんなところで作ってますけども、まあ、暖かい方がいいわけですね。日が良くて。だから、なんでパン、その、霜がな、できないようにする、防霜ファンですか？防霜ファンっていうのがなくても、こういう斜面の上の方だったら、冷たい空気が、ないから、まあ、別に大丈夫だろうってことを、それをまとめればいいと思います。はい。答え方としてはですね、
まあ、冷たい空気が冷たい空気は斜面の下に行くので斜面下下に移動するのでと斜面の 上ならば上の方には上の方は冷たい空気が存在しなくなる。なくなるので霜ができないと。そう考えればいいです。はい。栽培ができる。そういうようなまとめ方でいいと思いますね。はい、栽培しやすい。栽培っていうのは字が出てますね。まあ会話文って書いてありますけど、図も使ってもちろん構いませんので、こういうの答え方がいいと思います。まあ、大体こういうような答え方で回答欄に埋まるようにしてもらえればいいと思います。以上で、四角一番の、解説を終わります。